はい、それでは出発しま出発だって動くよ。動いた。動くね。立ち上がらないようにな。たくさん乗ったら重い。じゃあ1人0歳乗ったらどうなる？どうかな。軽いかな。1人さ3歳乗るとどうなる？重いんじゃない？軽い？重いと思うよ。電車止まったらさ、そこの列に並んでくれる？走って。電車降りたらそこの列に並んで。パパはすぐ走れないからさ、先に走って並んでてすぐ追いつくから。仮面ライダーと一緒に写真を